職人の技が光る。定規なんていらないんです。たった1本の紐だけで狙った角度を簡単にマークできます。中心点と結べばなんと60度の角度が完成。測定ツールでチェックしても完璧な仕上がり。こんなに簡単で正確。すごくないですか？あなたもやってみたくなりませんか？丸パイプと角パイプの接合方法もシンプル。たった2つの切り込みを入れるだけでしっかり固定して綺麗に溶接できちゃいます。しかも角パイプの斜め接合はもっと簡単。1箇所に切り込みを入れて逆向きに差し込むだけ。2人重なったらあとは溶接して固定するだけ。誰でもできるこの技術、覚えて底なし。